っかりつなぎ止めとく。その発想なかったけど確かにボランチっぽい動きしてるわ。もうここぞという時は若返ったりもするし、はいはいはい、っていう限界、あそこいいっすね。南の出すパスがこれはタッチャーに出してんのカッチャーに出してんの、いやどっちもいないけど、えこれどっちなんみたいな、受け手側だけが分かる、うん、そういうパス。確かに。じゃあどっちからいきますか。じゃあ僕いきましょうか。はい、はい、関町さん予想つかないな。ちょっとでもびっくりしました僕は。ちょっとかぶってるもしかして。いや結構見ていただきましょうか。はい、うん、こちらです、ドン。あれれれれ、あれ結構、まあちょっと星を聞いてからでもいいか。これはね、びっくりした。結構かぶってるのありますよね。なるほど、なるほど、はい、あじゃあ、フォワードからいきます。これはもうちょっと一気に2人いっちゃいますけど、うん、僕はもうこうっす。おーあーもう強い、あもう戦闘能力2人。又吉さんは強化のサイドバックだったんです、うん、僕はもう前線っす。この安住と境界のめっちゃ強いよ。もうスピードと確かにテクニック似てるタイプの2人です、ね、似てるタイプだし、うん、多分その多分し協調性もあると思うんですよ。だいぶしかもその視線をくぐり抜けて、はい、あの能力を身につけたっていう、そうなんです、その背景もちょっと近い、うん、確かに。これは僕は相当いいツートップ。安住ね、でまた安住が本当に体が綺麗なんですよね本当になんか嫌やな、そういう目線で3つ。そういうの、それもだって安住の醍醐味じゃないですか。安住ってやっぱこの成長期ですか。安住がそうかそうか、どんどん恋とかして綺麗になってくで、体もどんどん綺麗になってくっていう。で、じゃあこのじゃあトップ下いきますよ、うん、はい、んこれ分かります。ミオちゃん、ああ規定大百科、あそこなんだ。みんなね、静香ちゃんいい、そうだと思いますよ、うん、藤子不二雄作品で。ドラえもんは、うん、ちょっとジャイアンスネ夫がちょっといじめの度合いがちょっと強い、うんうん、でその中に静香さんがちょっとそっちに引っ張られて、たまになんで助けてあげないんだろうってちょっと嫌な子に見えちゃう時は僕は子供の時あったんですよ。へー、でもキテレツってなんかね、豚ゴリラとか、うん、割とまあ乱暴ではあるんだけど、うん、そこまできついこと言ったりとかやったりしないですよ、ね、ちゃんと店手伝ったりとかもするし、うん、でも知恵ちゃんほどは店手伝わへんいいんですよ知恵その店手伝う度合いです、そんな気にしてないんですよ。でキテレツっていうその環境が僕すごい好きで、ミオちゃんっていうのがなんかすごい、でキテレツっていうちゃんとした伸びたほどのグズじゃないというか、だってキテレツなんかむちゃくちゃすごいじゃん。そう頭いいじゃん、頭いい、そうちゃんとしてる人とちゃんとこう寄り添える、キテレツも好きになってる子っていうので、ね、僕はミオちゃん、なるほどね、このトップ下でしっかりいいパスを出すっていう意味で、うんうん、それいいと思う。そしてもう一人がこちら、誰、宇宙兄弟の伊藤誠司。あの主人公と最初 の, うん、あそこの同じチームになる人です、ね、そうそうそう、最初 の訓練が一緒でお互い意識してどっちが好きなのか好きじゃないのかみたいな、うんうんうん、そのせめぎ合いみたいなのもすごい良くて、なんかキュンキュンする。なるほどね、なるほど、何よりすすごいよく食べるんで、パワーがものすごい、スタミナが多分相当あります。なるほど、はい、ね、そういう分け方なんだ。でもジェーンほど食べへんやろジェーンは食べ過ぎなんですよ動きに支障出ちゃうんですよ。あ、そうか、はい、うん、で、サイド、はい、サイド、サイド、はい、うん、あ、かわいいよ、かわいいよ、おうおうおう、うん、あとこの人の描く女の子かわいいですよね。そう、東京大学物語もちょっとね、エッチな、うんうんうん、描写多いけど、めちゃくちゃ可愛いでしょ。そう、だからマジカルタルルート君の時点で、うん、ちょっとその東京大学物語要素というか、ちょっとセクシーなシーンがあるんですよね。やっぱここなんですよ、可愛いの。ミッドフィルダーなんだ。で僕の中で、結構小学校の時、結構可愛いようなとか、その意地が悪いとか、うんうん、ざけんじゃねえよとか、ざけんじゃねえよ、ダジャレみたいなのが、うんうん、小学校の中でブームというか、で一回なんかクラスで一人一個ずつこういうの出そうぜみたいので、うん、で俺なんか腹減ったみたいなの確か言ったんですよね、うん、腹減った、腹減ったとか、うん、なんか覚えてるんですよ、なんとなく、うんうん、ですっごい地味な、普段あんまり友達とかいないような
子が回ってきて何言うんだろうと思ったら、うん、ごめんって言ったんですよ。それがすごい俺面白かった、ね、めちゃくちゃ笑った。すみませんとかじゃなくて、すみませんとかじゃなくて、中国のごめんが出てきたっていうので、この思い出があって、いいんじゃないですか。いいですよ。そして続いてバリエーションが豊富ですね、うん、こちら、うん、滋賀寺の、あーいいね、南雲さん、南雲さん滋賀寺を見てますよね、うん、見てるよ、見てるよ。これ本当に最高の出会い方で、最高で序盤はすごいいいじゃん、いいよ、この恋愛模様というか主人公とのね、うん、中盤ぐらいからもう本当にもう心にぽっかり穴が開くぐらい、なんかものすごい事件とか起きてくるじゃないですか。うん、その南雲さんとかも巻き込まれたりとか。南雲さんは性格いいんです。性格がいいがゆえに、うんうん、余計なことしちゃったりとか、うん、変なのに巻き込まれちゃったりとか、うん、あ確かに、あそういうことか、はい、意外とバランスがいい。中盤ちょっとそうなんですよ、ちょっと性格がいい子、前線に純粋で強い黒髪で、そうなんですよ、中盤にだから優しい茶髪や。たまたまですから、うん、で、その4人を、まあ、ボランティアですよね、うん、はい、しっかりつなぎ止めとく栗田優子さんだ。おいしんぼ丼、おいしんぼや、うん、その発想なかったけど確かに、いやもうボランチっぽい動きしてるわ。もうやっぱ頭もいいですし、うん、育ちもいいですし、うん、なんかやっぱ山岡四郎を射止めることができるっていう。で貝原雄山もこうちょっとこうあしらえるというか。わかるな。え雑誌社あれ？新聞社。新聞社で山岡四郎と同じ部署。うん、じゃあいいね、ボランチとしても、はい、情報。この辺も結構やんちゃなとこもこうちょっと押さえつけれるというか。うん、はい、ちゃんとこう指示出せるっていう。その人を止めるためにうちのチームで言うと多分佐藤陽子に早めに一回。うん、攻撃してもらうから、まあ、確かにそうだったら、ね、でもあ、まあ、安住と協会のことになるからだ、いやそうです、うん、ここがいるから。うわ、だって空飛べるやつ一人もいないですもんね、まあ、空中戦は弱いかも。そうだよね、うん、だからちょっと背高いやついないみたいなね、うん、で、まあ、僕毎回352なんですけど、うん、毎回僕ディフェンスラインは、うん、カップラーメンの時はカップ焼きだったし、うん、前回はお酒のつまみの時は全部イカ系のやつなんですよ。イカットスリーって、まあ、僕は言ってたんですけどみんなが無視したやつやろ。みんなが無視したやつ。はい、で今回は、うん、この3人です僕は。おお、だからこれ強いわ。又吉さんと、うん、確かに、まあそうだよ、まあ、ね、まあ、会えるよ。ブルマだ。でもブルマはいいんじゃないですか。父じゃなくてブルマ。ブルマです。僕はやっぱり小学校の時に最初になんかちょっとこう思春期というかちょっと意識したみたいな女性を、あ序盤におっぱい出すんですよね。あったっけ。あったあった。あるんですよ。一番最初の方ですよね。そうなんですよ。透明人間みたいな敵と対決してる時に、うん、クリリンかウーロンかがブルマの服をパッてめくって亀仙人に見せるんですよ、うん、亀仙人が鼻血ブーって出して、うん、透明人間に当たって透明人間が姿出ちゃうみたいな。やっぱギャグのセンスがすごいな。確かに、ね、面白いよな。でも僕はそのギャグのセンスもそうですし、なんかそのドラゴンボールで普通におっぱいが出てきたっていう、なんか、なるほど、なんか衝撃の方が強くて、うんうん、で、すっごいやっぱそこから女性としてちょっとブルマ意識して、うん、なんか女性らしさが一番強い。なるほど、うん、なるほどね。で、まあ藤子は言わせながら、ね、やっぱりそうね、それも、ね、フォワードじゃなくて、フォワードじゃないです、僕はもうなんかこう、うん、一番ディフェンスのセンターバック感あるんですよ、体型が、うん、なるほど、グラマラスな感じの、うんうん、はい、だから僕はなんかすごい女性としてやっぱ、でまあ、ラムちゃんもそうですね、うん、やっぱこの小学校低学年の時に見た時にやっぱりちょっとあっ、なんか意識しちゃうというか、全部なんかそっち系のチーム選びがそういうのがちょっとある、うん、だからなんていうか、そのムラッド3というかね、うん、あムラッド3なんだ、ムラッド3なんだ、あムラッド3なんだ、今の発言で、はい、渦じゃなくて、はい、吉本の本社できんです。飛び越しちゃった。ごめんなさい。ちょっと待ってくださいよ、俺。俺ムラッド3が言いたいからわざわざフォワードから説明し始めたんですよ。ダメです。ムラッド…ダメです。前回強いですよ、ムラッド3。キングオブコントチャンピオンとは思えないです。ムラッド3。
すみません、確かにね、言う人いないでしょうけど。で、最後、はい、キーパー。キーパー、これね、ちょっとすみません、ちょっと渋い、もしかしたら知らないかもしれません。うん。ん？桃井幸子さん。え？ジパングっていう漫画です。ジパング。ジパングは見たはないですけど、はい、うん、有名ですよね。あの、そうなんですよ。潜水艦の、そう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 。あ、簡単に言うと、自衛隊の、海上自衛隊の、イージス艦、うん、未来っていうでっかい戦艦があるんですけど、唯一そのイージス艦で一人、女性一人の人なんですけど、うん、第二次世界大戦中にタイムスリップしちゃうっていう話なんですよ。でそこで旧日本軍とかアメリカ軍とかとのこの、うん、なんですか、せめぎ合いみたいなのを描いてる漫画、あれそういう漫画ね、めちゃくちゃ面白そうやな、はい、めちゃくちゃ面白そうじゃないですか、うん、でその中でその旧日本軍の将校がちょっと責任を感じてお腹を担当で自害するみたいなとこにたまたま入ってきて見ちゃって止めるシーンがあるんですけど、うん、でもその将校がそれもリアルなんですけど、こう切ろうとした瞬間に怖くて、家族のためを思ったら怖くてできない、うん、僕は日本の軍人として情けないみたいな、言ってたらいいじゃない情けなくたって、ね、うん、自分の命を投げ出してわめくような男よりもよっぽど男らしいわよあなたって、うん、すっごいグッとくること言うんですよ。でも僕は軍人だからそんな男らしくないやつはダメだって言ってもう一回切ろうとするんですけど、それをナイフをガッて止めて、あのバレちゃってるのです、うん、今の時代男が情けないっていうのもバレちゃってるの、うん、あなたのこの時代に自分で気づくようになっただけでもあなたは立派よって言ってギュッて抱きしめて、その人の担当カラーンと落とすんですよ。あ、めっちゃいい場面。キーパーでしょそんな子。いや急に最後急に包容力、なんでもない守護神というか、なるほど、チームをこの人がいてくれればっていうこと。そのシーン、うん、見てもらえたらめちゃくちゃグッとくるというか、確かにがっちりキャッチしてるな、はい、なるほど、すごい、なるほどな、これはもうキーパイ、どんな球でも受け止めます。絶対読もう、ジパング、ジパング読んでみてください。でそのシーンめちゃくちゃグッときますから、これぜひ。意外とバランスがいい、いいチームやん、はい、これが僕のベストイレブンですね。渋めだけど、ちょっとあそこで検証しようぜ。確かにここがマッチアップしたらどうなるかっていうね、うん、だから攻撃力は多分こっちの方が強い。あ、そうだよね、協会と遊び来た時にここ辺は抜かれるでしょ、みなみちゃん。いや、だからこのディフェンス陣でどうなるかっていう、君らね、はい、攻撃力こっちの方が強いと言ってるけど、はい、あのワントップって実はほぼスリートップやから、ね、いやサッカーのシステム真ん中にこう絞っていけるからね。で両サイド上がってきてほぼこれもう、もうやめ、サッカーの話だよもうこれは。え、それはサッカーの話でしょ。ああ、そうかそうか、ごめん、キャラクターの個の力じゃなくて、そこのちゃんと話、戦術の話をされても俺らも分かんない。完全フォーメーションのこと言って。あ、そうかそうか、そうですよ、ごめんごめん、ちょっとなんか自分を見失ってたわ。キャラクターの個でこことサッカーが強くなりすぎちゃってます今。ね、そうね、そうです。だからこうマッチメイクでこことここは、うん、ゲームメイク対決でやっぱ南ちゃんと栗田さんはちょっと僕は見ものですね。でも栗田さんは南ちゃんがマッチメイクするというよりは佐藤陽子がもう早い段階で締めちゃうから。だからずるいの、締めちゃう、すぐ暴力振ろうとするから。月島雫がいれば、あやなゆえがでもだいぶ僕崩すと思うんですよ、チームを。まあね、ここがメンタルの揺らぎがかなりあるのはあるでしょう。まあでもどう、ちえちゃんもからね、そう、ちえちゃんに対してすごくないですか、信頼。ちえちゃんの分かる、もう小学生にしておじさんたちにホルモン焼いて全部収めちゃうんやから。チームワークがちえちゃんのだけでめちゃくちゃ良くなるから。確かに好かれるタイプかもしれないですけど、藤子ちゃんみんな怒ってるでみたいな、でも大丈夫やでみたいな、まとめるから。どうすか、関町さんもう、ま、負けでいいんですか。負けとかじゃないですよ。めちゃくちゃ言ってること、いやもう聞かないから、聞かないんだよ、うん、認めてもらっていいですか。じゃあ、まあ、ケンジ君の聞いて判断しようか、はい、どういいですか。総合的に決めましょう。そうだね、うん、バランスだ、バランス、バランス、ちゃうんや。もう全ての女性キャラクターなので、多分こいつが最強です。ちょっと待って、めちゃくちゃ強いやん。いや宇宙壊せる、それはもうサッカーどこじゃないじゃん。高校サッカーの強いチームにメッシとクリロナ着てもてる感じがするんだよ、そのちょっとズバ抜けちゃう。なるほど、最後チートですね。うずうず
チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。